周辺の航空写真画像中央が、カリキ大橋。国土交通省国土地理院地図、空中写真閲覧サービスの空中写真をもとに、作成岩台大,大橋は、札幌市の豊平川に架かる橋。国道275号の橋であり、札幌市の主要幹線道路の一つとなっている。また、豊平川に架かる橋の中で最も長い橋であり、 最も下流に位置する橋でもある。北海道道814号滝の上野ポロ自転車道線は、カリキ大橋を渡って、大間上野ポロ方面へ向かうルートになっている。カリキ大橋の前身は、下流約1キロメートルに架けられていたカリキ橋にある。豊平川浸水路が1932年から、改作され、1941年に通水した。 札幌悪化内線に水路をまたぐ橋が必要となった。そこで浸水路通水前に工事を始め、1938年に橋の株工事が完了した。しかし、戦争が始まると残りの工事は中断され、上部に木造トラスが仮橋されて当面の間しのいだ。1957年から再び工事が再開されたが、 建造後すでに20年近く経過していた株の橋脚の改造が行われた。その構造は PEC 桁橋で、中央部分はワーレントラス3連の溶接橋という北海道発となる試みであった。カリキ橋は1959年に完成した。1980年11月、カリキバイパス工事の一環として、上流に新たにカリキ大橋が架橋され、 札幌側に急カーブのあったカリキ橋は解体された。2007年に北海道道626号東カリキ、江別線との交差点に右折専用レーンが新設された。ありがとうございます。